ピークで終わります。なるべく終わらないように行きますね。はい、こちらで行きますので、じゃあすいません、ちょっとあのマイクのボリュームをテストしながらやってきますので、行きますのでお願いいたします。こんな感じでいいかな。名古町さん、何か喋っていただいていいですか？あ、はい、あの聞こえるかなと心配ですけど、あ、大丈夫です。大丈夫です。今あの、たくさんの方に見ていただく状態ですので、ちょっと待ってくださいね。じゃあ、え、聞こえません？ちょっと待って。ブツブツ切れます。マイク、マイク。困ったな。絶賛聞こえません。え、ちょっと待ってくださいね。ちょっとごめん。こっち。今ちょっとごめんなさい。ゲームの調整しています。ちょっとかなり厳しいです。え、山さんが何を話してるか分からない。えー、どうですか？マイク変えましたが、はい、どうでしょう。ちょっと待ってくださいね。よろしくお願いいたします。あ、言っちゃいました。OK です。これだったら OK です。はい。じゃあ。じゃあ、よろしいですかね。開始いたしますよ。じゃあ、お待たせいたしました。じゃあ、本日あのこれ、名古町さん講演会、名古町2023年振り返るということでやっていきたいと思います。お願いいたします。よろしくお願いします。じゃあ今年も引き受けてくださいましてありがとうございます。いや、あの引き受けたんですけど、あの去年の講演会がちょっと散々な出来だったんで、今年はもうちょっとマシな感じにしたいなと思います。 ありがとうございます。先にあのお伝えしますが、あの今日こちらのスライドというのが、あの去年の講演会を見て自分が作った方がいいかなと思って自分が作ったんですね。なので今回悪かった場合は、名古屋さんのせいは一人もないです。私のせいですので、あ、なんか終わった後にあそうつぶやいていただいても大丈夫でお願いいたします。で、会場の方にちょっとご連絡があります。こちらですね、撮影とか録音とか録音はダメですよと。ただし、まあ、今日の講演会ですね、あの山さんのスライドはダメですよとか、そういった感じでつぶやいて OK ですので、あの、まあ、感想とかつぶやいていただけたと思いますのでお願いいたします。これ今喋って、ちょっとごめんなさいね。喋ってますが、これで、もし、あの音とか、あの、どう、あったことあるので、あの、感想が言ったら随時、ズーム内、YouTube 内、あの、つぶやいていただけたらと思いますので、お願いいたします。では、次いきます。ということで、今日の、これ、スケジュールになるのですが、これ、会場の方ですね。会場の方で、あの、今から、ちょっと、やっていきますが、名古屋さんにこれ聞いてみたいということがありましたら、お手元の QR コードや質問フォームがございますので、そちらで随時質問を募集しています。あと、マイクを回してというのは行いませんので、お願いいたします。で、Zoom で参加されている方は、あれです、あの、Zoom の方は、お待ちください。大丈夫かな。ごめんなさい。Zoom の方は、DM で、DM チャットお願いします。で、YouTube でご覧の方は、チャットちょっと見えないかもしれないので、固定のチャットの一番上に質問フォーム載っけておりますので、そこで質問お願いします。ということで、ルール説明今終わりましたので、よろしくお願いいたします。ということで、今日のこちら、スケジュールになるのですが、今日、初めに今日予約された方にアンケートを取りましたので、そのアンケートの中
か抜粋するものと、聞こえません、ちょっと待ってください。すみません、なんかさっきから聞こえるよとか聞こえないよっていうのがいろいろあるものです。ごめんなさい。これでいいか。これで。はい。アンケートを取りましたので、そちらから抜粋をしていこうと思っております。で、その後に名古町さんが特に声を感じたというところを聞いてみたいと思います。で、あと、名古町さんが今年の売買で気になったと、トレードのことで一つやっていきたいと思います。で、その後に皆様からいただきました質問をいくつかいただきまして、今日の質問でいきますので、よろしくお願いいたします。ということで、早速ですが、ちょっとなんかすみません、はじめベーベーと喋ってました、はい、今から名古町さんベーベーと喋る手番ですので、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。で、これでですね、まず皆様のアンケート編ということで、いきます。こちら2023年に株式市場で気になった出来事を教えてくださいと聞いたところ、150件以上の回答をいただきましたと、本当にありがとうございます。で、その中で名古屋さんがそう後で触れる予定のない話題についていろいろ聞いてみたと思うんですが、名古屋さんが個別で買うときにこれ全体のって結構気にされるものなんですか？いや、気にしても結局相場の先行きが読めないんで、とりあえず毎月入れ替えることだけ心がけて、その時その時の相場で、安いやつを買うように心がけてはいますけど、一応何が起きてるかぐらいは把握するようには努めてますけど。ありがとうございます。となります、今からいろいろ出てくると思いますが、分からないときは分からないとか、あんまり興味ないでも全然いいですので、はい、見ていただけたと思います。まず今年、いろんなことがありまして、こちら3月に複数の方がいただいたんですが、アメリカを地銀が破綻しましたよということがありましたと。で、この時名古町さんのポートフォリオとかというの影響とか、いや、金融株が下がりますよね、この時、はい、これって破綻した原因がアメリカの国債を大量に買いすぎてて、でアメリカが急に利上げして、その分国債価格が下落して、その含み損で、あそこ危ないぞって話で預金流出で破綻って感じでしたけど、日本の銀行そこまでアメリカの国債持ってないし、日本の国債はそんなに変動してないか、そんな全然変動してないから、あんまり日本の金融機関には関係ないなと思いながら見てたけど、相場が安くなったんで買ったりしてましたがね、なんかいくつか。これそう、例えばですけど、アメリカでそう連鎖で反応するとか、そういうことは考えない感じだったんですか？いや、もちろん連鎖して、昔のサブプライムローンからのリーマンショックの流れも一瞬頭によぎりましたけど、規模が小さいし、こう金融機関が小さいし、全体としてシステム全体のリスクにはこう影響しないのかなと規模的に思いまして、安くなったら買おうと思って買ってましたけど。つまりそういうマクロ的なことで安くなったらチャンスみたいな感じで考えてるわけですね。だって日本企業そんなに影響ないのに安くなってるわけなんで、チャンスかなと。わかりました。ありがとうございます。ちょっとこんな感じでサクサクとちょっと入ってきます。お願いいたします。その後、今年4月になりました、日銀の植田総裁が就任をされましたと。で、こちら黒田総裁から変わりまして、この投資をスタンスとか何か気になるところとか。ただメンバー的に結構黒田さんの方針をとりあえず当面は引き継ぐって感じだったんで、数ヶ月は1年ぐらいは大丈夫かなと思ってたんですけど、最近チャレンジング発言とかあったんで、だいぶちょっと色が出始めるのかなとは思いますけど、やっぱり来年とかはマイナス金利解除とかそういう方向に行くのかなと思ったりもしますけど、自分の予想ではそこが予想できないんで、そこら辺はあんまり考えないようにしてます。ありがとうございます。つまりこれまたやはり予想はしないという感じで、例えば利上げとかが日本株をあったら2020円不利じゃないかとか、そういったことはあまり考えない感じで。いや、もちろん不利かなとは思うんですけど、それも利上げによって企業業績がどう変化するかだけに
気にするようにしてますかね。まあ利上げっていうか、利上げっていうか、マイナス金利解除がまず最初なのかなとは思ってますんで、すぐにはそこまでは企業業績、まあ為替は触れるんで、為替に影響を受けるとか、まあそれは受けるだろうなとは思うんですけど。ありがとうございます。では次、これが4月に、でもあれなんですよ、4月って結構前な感じがしますねそうですね、そうです。で次いきます。こちら4月にバフェットさんが日本にやってきましたと。あの結構そう、バリュー投資家さんですと、こうバフェットさん好きっていうのは多いと思うのですが、あんまり名護町さん的には。いや、あのバフェットさんのことはすごい尊敬してますし大好きですし、ただ投資してる株とかを考えると、どっちかというと、まあ、日本でいうとこのグロースが多いんかなっていう、バフェットさんの師匠のグレアムさんみたいな、バリュー、本当のディープバリューではない投資家なんで、まあ自分はどっちかというとディープバリュー寄りなんで、あれなのかなと。まあただバフェットさん来てくれたおかげで、こう総合商社が上がって、住友商事と三井物産と三菱商事は持ってるんで、ありがたかったかなという感想ですかね。ありがとうございます。あとチャーリーマンガーがなくなっちゃったんで、はい、これからどうなるのかなっていうのはありますけども。そうです、うん、実際バフェットさん自身も結構ご年配。そうそうですね、もう90超えてらっしゃいますし。そうです、ね、なんかそう、今ちょっとお伺いしたいんですけど、はい、こう今その名護町さんが持っているのは、そうバフェットさんが持っているとちょっと被らないんじゃないかという話をされたんですが。あ、そうですね、どっちかというと被らないかなと。そ、同じその、まあ、成長にバフェットさんの方が重視をしているよという考え。そうですね、バフェットさんは結構成長を重視してるかなと思ってます。逆にその名護町さんは重視をしていない感じ。いや、もちろん重視はしてるけどバフェットさんほどは重視してないかなという、ウエイトは低いかなと個人的には思ってます。 ありがとうございます。じゃ次に行きます。でこれで5月になりましたと。5月になりまして、こちら NTT が25分割しますというのをこちらも複数の方からいただいていたんですけど、もうこれに関して言えば、カブベリーが NTT の公式リリースに出たのがすごいニュース、個人的なニュースで、山さんの古くの友達にはそういう話をしたりもしましたな。あれですね、株を詳しく知ってる人じゃないって話をしたら、 この話題って食いつきっていうか、やっぱり NTT すごいなと思います。そうですね、 NTT 知らない人は日本人でいないと思うんで。あ、思ったんですよ、なんか昨日お父さんとかに、まあこういうことをやってますっていう話をするんですけど、普段登壇していただく企業の話とこの会社だと全然目の色がやっぱり反応が違って、やっぱり違うんだなっていうのは感じましたと。でそのやっぱ昨日ちょっとあの会ポストさせていただいたんですけど、この結果その年齢層がめちゃくちゃ変わったっていうのが実態。なんかそうですね、なんか若年層がすごく増えたっていう、そうなので、この流れっていうのは今後他の会社にも来るのかなという思うんですけど、逆になんだろう、そう NTT だからできたのかどちらだと思います。いや、NTT だからできたっていうのと、あと1回だけの優待あったじゃないですか、はい、だからあれもやっぱり大きかったのかなっていう、あれの権利取り、ポイ活の人たちが結構入ってきたから。ポイ活はすごいんですね。うん、だからポイ活の人たちって今まであんまり株の方に来てなかったのが、これで実際口座作ってる人たちが結構見かけたんで、ツイッター上では。なんでまあ結構影響が大きかったのかなと。そうですね、なんかあんまり大きな声じゃ言いますけど、たまに後で出てくる名護町さん好きそうなクソ株ウォッチャー的な会社が100円とかになったらなんか違うよ、100円に感じますよねはい、そうですね、すいません。じゃあ次に行きます。というわけでちょっと次息がだっと変わるんですが、これ夏になりまして A バランスが YouTube ライブ配信がありましたと。でこれ実はこのスライドで持ってこようと思ったんですけど、藤本さんのライブ配信もう削除されてたんですねもう削除されてたんですね。全然探してもなかったんですよ。 あの時ちょっと始まって10分ぐらい経ってからだけど、ずっと最後まで見てましたね見てましたか。あ、見てました見てました。そりゃ何を喋るのかなっていう山さんは一応面識ある方だから、はい、ね、ありますよ、どちらもありますけど、すごい実際、そもそもなんですけど、名護町さん買わないじゃないですか。
今買わないよね。いやでも値動きとその IR の内容がちょっと印象的というか、あの独特なんで、まあどうなるのか結末を見てみたいなという、実際その売り上げとかが予想通りにちゃんと上がるのかっていうところですよね。そうです。え、あ、やっぱりそういうお祭り的にはやっぱりこれは見た方が面白いという感じです。そうですね。最初 A バランスを見るきっかけになったのは、はい、あの去年の総会にあの SF さんが行かれてて、はい、それでその SF さんがすごく細かく資料を見てたんで、どういう会社かなと思って、ああ、あそこかと思ってちょっと、あそこか、社名が変わる前のリアルコム時代を知ってたんで、こう、あ、まあ、こんないついつまで太陽光の会社になったんだっていう感じでしたよね。なんか一気にこういう変わることってありますよね。そう、社名も変わるし、事業内容も違うし、売上も規模も全然変わっちゃってたからびっくりでしたよね。でもちゃんと SF さん見てて、だいぶ早くから入ってたから、やっぱすごいなというところですね。ありがとうございます。では次に行きます。あと2つ3つやった後に名護町さんの振り返りになります。お願いいたします。これ個人的なアンケートで来て、こういうのもあるんだなと思って、住友化学の年初来約更新したよっていうのが来てまして、実は住友化学持ってたんですよ。どこら辺出てるか。いや、もうだいぶ前、去年とか買ってたんで、はい、でも今年の初めぐらいにすぐ切ったんですよね、もうこれ。今年の初め、うん、あのまず製薬がとにかく、住友ファーマがとにかくひどいことになりそうだったんで、はい、400円後半ですね。そうですね、だから損切った感じですけど、まあ、1000株持ってたのは1000株ですけど、はい、一時2000株まで持った時あったけど、まあ今年の初めには1000株だったんですけど、まあ、これはちょっとダメだと思って売ったんですよ。一つ聞きたいんですけど、多分400円台って PBR でいきますと 0.6 ぐらいですね。そうですそうです。 0.6 って、お、安い、まだ耐えれるかもってならないんですか。いや、思ったんですけど、子会社群にちょっと魅力を感じたのと、まあいろいろな住友化学の事業にも魅力を感じて買ったんですけど、そのただ住友ファーマとか、あとその化学系のものがちょっとこう汎用品が結構ひどいことになりそうだったから、あ、これはちょっととんでもない決算出るかもなと思って売ったんですよね。で、思ったよりは下がってないかなとは思うんですけど、もっと下がってもおかしくないと思ってたんで。なるほど。で、もっと下がってもって、やっ、あ、なるほど。まあでも、まあ PBR 0.3 倍ぐらいがあれですけど、まあ住友ファーマはどうするのかなっていうところですよね。そこがあれですね。そこら辺にならないとちょっと買えるかどうか、まず住友ファーマの処理がまず第一かなというところですね。住友化学に関して言うと。わかりました。ありがとうございます。では次に行きます。で、こちら。これ、四季報が記載が値上げ、燃料、光熱費、人件費増まみれという意見がありまして、これ四季報は毎回。そうですね。ああ、まあ毎回、もう今日も定期購読してるんで、もう最新号ですね。はい、いや、まあこれ、まあ実際これ指標を見るまでもなく、決算見てる人だったら当たり前のように感じてたと思うんで、改めて言うこともないのかなと思ってたんですけど、まあ実際23年3月期ってそれの減益ってめちゃめちゃあった気がするんで、その値上げが転嫁できない会社が結構減益してるとこ、増収減益って会社がめちゃめちゃ多かったなというのは、まあ個人的な感想ですかね。ありがとうございます。逆にコメントとかで名護町さん気になるのって言いました。うん、いや今日今パラパラ見てたら、クックパッドの止血策とか書いてあったのが、なんか見出しは止血策ってなかなかないなとかいうのぐらいですかね。まだ今日見てたところで、クックパッドの止血策、止血策、え、止血策、うん、止血、あ、止める、血を止める、そう止血策って書いてある。なんか今会社挽回の止血策だと思います。止血じゃないです、止血策って書いてある。うん、まあそれもまだ全然、そんなさっきドトールって呼んでたぐらいなんで、まだ全然ちゃんと読んでないんであれですけど。わかりました、ありがとうございます。で、あとこちら、先ほどのこれ破綻のことにもつながると思うんですけど、アメリカの長期金利が高騰してますよという意見もたくさんありました。そうですね、ただ長短でずっと短期金利の方が高いとかいうわけのわからん状態がずっと続いてるんで、これいつ正常化するんかなとか思いながらずっと見てたんですけど、まあ、まだ正常化してないんですけど、うん、
まあ政治、普通だって短期金利の方が高いのは当たり前で、長期金利の方が高いのが当たり前で、短期金利の方が安いのが当たり前なのに、逆の状態がずっと続いてましたよ。そう、だから日本ではあんまり見なかった、昔日本が高金利だった時でも、もう長期金利はすごい高くて短期は結構安かったのがずっと続いてたのを見慣れてるから、今のアメリカの金利見るとなんかすごく気持ち悪いですよね。なんか、そうです。一つこれ聞きたかったんですけど、そういうのも予想しない感じで今後も、まあ一応その考えたりはします。アメリカの内需とか消費とかがどう変化するのかなっていう予想はしますけど、金利はまあこの前の FOMC でもうあれかなという、もうそろそろ止まるというか、利下げの話も出てるみたいなんで、まあそうそう長期金利も止まるのかなと。まあただ長期金利がこう止まるってことは今度景気悪くなんで、そこがどうなのかなっていうところです。わかりました。ということで、まあいろんな意見をいただきましたが、その中でもちょっと今の意見とは違うところで、名護町さんが振り返る編ということで今度行きますと、はい、でまずこちら一番初めに挙げたこちらの話題で、そうですね、やっぱりこれが今年の日本株すごい上げた、上がってる実感を感じてない人もいるかもしれないんですけど、一応過去30年で4番目ぐらいに上がってるんですね、日経平均やトピックスは。まあ、これって多分これが一番大きかったのかなと思ってるんですけど、まあもちろん円安っていうのもありましたけど、これがやっぱり個人的に大きかったのかなと。3月31日資本コスト、これ見てみますと、なんか結構細かいことまで細かいことです書いてあるんですよ。現状にあたってこうしてますよというのが書いてあったり、こういうこっちですね、このそうそうです。これについてその会社の意見を求めるとか、あとその PBR 一倍割れてるとこは改善策とかを出してほしいと東証会要請を受けてるわけですよね。入ってますね。そうだから、PBR 一倍は資本コストを上回る資本収益性を達成できていない、あるいは成長性が投資者から十分評価されていないことが示される一つの目安と考えられますと。いやこれだから今まで全く考えたことがない上場会社って少なからずというか結構あったんですよね、はい、全くそんなことを考えてない会社が、まあ、上場しとけばいいやみたいな、そうそう上場してるし別に基準は満たしてるからいいやっていう、それがこんなこと言われて、こんなことも考えないといけないのっていう風になった会社が結構出てきたっていうのが、まあインパクトの大きかった出来事なのかなっていう。こちらです、そのあれですよ、こうインパクト、今当初でそう開示を求めないというお話なんですけど、そう嫌なこったとかそういうことはあんまりないんですか、ね、逆に。いや逆にこういうことをしないといけないんだという意識が全くなかった経営陣が結構いたので、それをこういうことをやらないといけないんだというふうに変わったのが大きかったのかなと思います。ありがとうございます、はい、でこうあって、まあ、こんな感じで背景がいろいろ書いてあるっていう、結構こう読んでると思うんですよ。そうなんですよ、めちゃめちゃかなりだから大幅増配が増えたのもこれがすごく大きかったのかなと。まああと 大規模実写株買いとかなんかとんでもなく買ったりする会社が出てきたのもやっぱこういうのが大きかったのかなとは思ってるんですけど、でも会社としてはそう余剰資金が減ってしまって寂しいよとかそういうふうにならないもんなんです。まあ余裕があるからそういうできるって感じなんですかね。余裕どう考えても持ちすぎだろうって会社が結構よくメディアにも叩かれてましたけど、内部留保を貯めすぎな会社がキャッシュで貯めててもはっきり言って全く社会に還元されてなかったんで、それを有意義に使うのは投資家に配るっていうのはまあ有意義なんじゃないかなと個人的には思ってるんですけど。ありがとうございます。ちょっとごめんなさい、ちょっと先に、あとで編集するために録画しとこう。さっき、YouTube でブツブツ、音声がブツブツしてるとこあったみたいでごめんなさい、これちょっと直し方が今わからないので、なるべくブツブツは減らすようにはしてますが、もしなったら、Zoom の方にホームページから行きますので、移動してください。すいません。あれですね、会場にいらっしゃる方は突然オンラインで反応してると何やってんだって感じにしますよね。すみません。では次に行きます。こちら次、こちらなのですが、あと円安についてやはり気になるということで。そうですね、やっぱり5月とかにめちゃめちゃ外国人投資家が買ったのは、円安に触れたのも大きかったのかなというのは感じますよね。
まあ、もちろんそれがあの日本株が上がった要因の大きな要因の一つかなと思うんですけど。となりますと逆に言えばそう名護町さん的にはこう円安でまあ変な金利差が大きいと思うんですよ、はい、とあと2024年はあんまり株について期待してない感じなんです。まあもう減らさないように頑張りたいなと思ってますけど今年みたいには上がらないかなとは思ってるんですけど、うん、でこちらが先ほど名護町さんにいただいた資料になるのですが、これを見てみますと2023年のこれが投資主体別で外国人の投資家のがありまして、ね、まあ借りと売りを差し引いたら、うん、まあ買いが多かったよっていう話が、まあ4月5月特に2023年のについての今年は多かったんですね。そう、2013年だからもう10年ぶりぐらいの買い越しってことですよね。なんかこれを見てみますと2026年とか2018年ってすごい売りがそうですね。2016年よくプラ、まあ、2016年大統領選とかいろいろブリグジットとかあったりしたから、まあそういうのもあってこうリスクオフっぽい外国人投資家の動きはあったのかなっていうのは感じます。まあ、日経平均とかマイナスでしたしね、年間で。この流れというのは来年以降どう思われます？うん、まあここまでは変われないのかなと思いますよ、やっぱり。ただまあ日本企業がこう株主に対して還元するっていうところではやっぱりまあ激しく売り越されることはないのかなと思いたいです。一つお伺いしたいんですけど、その今まあ今年から先ほどの東証の要請でそういうまあ配当を上げますよとか自社株買いしますよっていうのが流れあると思うんですけど、はい、それは名護町さん的にはまだまだ足りないんだよっていう感じなんですか？はい、いや、それはまだ全然足りてないと思いますよ。それはどういったところか。いや、もう例えばちょっと友人の投資家がある会社のなんか親会社になんか資金の大半をこう総資産の半分以上こう預けてる会社があったりして、いやこれおかしいだろうって、その人は株主平等の原則がすると外れてるだろうって言って結構会社に手紙出したりいろいろやってるんですけど、そういう会社がまだ全然普通にもうたくさんありますんで。それは大きいとこも小さいとこもまだまだ。大きいとこも小さいとこも、まあ、大きいとこはだいぶ良くなってきた気がしますけど、やっぱ小さいとこはまだひどいとこが多いですよね。逆にそう小さいとこは今年やんなかったも来年やるってあるんですかね？まあ今年よりは今やるのかなっていうか、周りがやるとやっぱりやらざるを得ないっていう風潮があるんで。実際日本株って昔配当成功 20% でも高配当って言われた時代があったんですけど、自分がやってた頃95年12月頃に出てた本は配当成功 20% だと株主還元に積極的な会社っていう評価だったんですよね。それが今じゃもう配当成功 20% だと株主還元に消極的な会社扱いされるんで、まあだいぶそういうなんていうんですかね、日本人の横並び意識的なとこもあるんで、来年はまた今年と同じかもっとそれ以上に還元が期待できるんじゃないかなと個人的には思ってるんですけど。ありがとうございます。で、あとこちらですね、今年を言い換えてどうしてもこの話題に今年そうこれに関しては私よりも確かに公開で詳しいと山ほどもっと自分よりはるかに詳しくてはるかに儲けた方がいるんで、先に言っておきますと名村造船は持ってません。はい、だいぶ早くに300円台に買おうか迷って買わなかった結果こういうことになってますね。それはその名護町さん的に買いたくないよっていうのは、まあ別にこれを買う必要はないと思うんですけど、何かあるんですか？ていうか結局まあ上手い人たちと違って自分はそこまで利益にどれだけ出るのかっていう確信が持てなかったっていうのがまあ一番大きかったのかなと。船1台1隻作るとこうどれだけ儲かるのか、でそれと今後その需要がどれだけ続くのかっていうことを考えると、ちょっと自分はちょっと自信が持てなかったんで、まあすごく儲かった方も今年だいぶそれで儲かった方も周りにいるんで、なんか本当自分の下手くそさを象徴する銘柄が名村造船かなと思ってます。ありがとうございます。では次に行きますと、こちら第3部じゃないですが、名護町さんが買った銘柄を3つぐらい上げてくるっていうことに。3つ出しちゃったから損したやつを出した方が良かったかなと思いますけど、じゃあ口頭じゃあ損したもまずいいですか？じゃあまず早速、はい、タイムリーなところで言うと組合価格ですよ、ね、
そう、本当にタイムリーなの来ましたね。そうそう、5月に900円ちょうどぐらいで買ったんですけど、はい、500株買ったんですけど、はい、まあ、あの昨日、あの昨日というか、あの一昨日、あの決算が、見通しが決算出まして、でそれでその見通しが24年は、来期はもうものすごく元気、まあ、しかも主力製品をジェネリック対応のために価格下げるってことで、あのこれはもしかしたら今までの成長、ずっと成長してきたのが、まあ、ちょっと利益成長が止まるのかなとか、ちょっと評価が変わるの、大きく変わるのかなっていう内容に感じれたんで、まあ、昨日 20% 近く下がってたんで。でもう損切りした感じなんですか？うん、でもあの農薬自体は、いや損切りしようかと思ったんですけど、はい、まあまあ、またジミーバリューとして、あの持っててもいい水準になってきたんで、まあ、500株ですしまだ持ってますけど、まあ、今の水準だと難品しようっていう気にはならないですかね。でも今なんか、なんか自分の中で最近思うことがありまして、こう組合価格は今名古町さんジミーバリューって言ったじゃないですか、はい、派手バリューじゃないですか。いや、なんか見たら結構みんな買ってたんだなと思ってびっくりしました。すごい投資、バリュー株投資家視聴率めちゃ高いですよね。そうですね、びっくりしました。そこまでバリューじゃないのになと思ったんですけど。バリュー株投資ってなんか地味なもんってやつけど、なんかそう、地味バリューと派手バリューの違いっていうのは、ここはかなり人気の違いだけなんですかね。そう、こういった銘柄は派手バリューになりますよとか、そういうのってあるんですいや、多分バリューが人気になったのは今年ぐらいで、普段バリューって全然視聴者が少なかった気がするんですよね。もうなんか本当にあのバリューって、あの誰も見てない、出来高も全然ないっていうのがこれまでだったし、あの組合価格がこんなに見られてるっていうのは本当ちょっと信じられないなという、まあ、あのツイッターでも書いてる人結構いたんであれですけど、ここまで組合がこうみんな買ってたっていうのが驚きですよね。やっぱり農薬は特別なものだよっていう感じに見えますもんね、どうしても、うん、まあ、ちょっと画期的な農薬だったんで、まだ成長が続くとみんな思ってたんでしょうね。いや、自分もそう思って買っちゃったんで。いや、あれ でも画期的な方がすぐ真似されるなんて思わないですもん、ね。うん、まあ、あのまあ特許が切れましたんでね、まあ、そこはしょうがないのかなとは思うんですけど、まあ、来年もでも数量的には増えるという予測なんですよね、組合は、はい、ただ値段下げるんで大幅減益になるっていう。なるほど、うん、そうですか。でこちらというわけで、今損の話は、はい、しましたね、はい、今から3つぐらい、今日ベストトレード的なものになります。ベストトレードなんですか、はい、じゃあヒットトレードぐらいな感じで、まあ、ちょっとじゃあお願いいたします。まずこちらですね。そうですね、これはちょっと富士日本生徒さん、いやこれ、はい、あの自分が買ったの1月の終わり、1月だったと思うんですけど、あの530円で買ったんですよね、まあ、1000株ですけど買ったのは、はい、まあ、買ったのはイヌリンと、あとちょっとまあ水準が、まあ、530円で見て計算してもらえば分かるんですけど、かなり安かったんで、まあイヌリンの今後 あの展開に期待したいのと、あと今期はちょっと政党がちょっと利幅がちょっと改善、利材が改善されるから、まあちょっとは決算がいいだろうということで買ったんですけれども。で決算が良かったと、とあとまあ特益があったりとか、なんか大幅増配したり、あとその後にその大幅増配よりも一番大きかったのは、あの株主優待を復活するっていうのが、あ、こんなに優待で上がるのって驚きましたもん。やっぱり優待で上がるっていうのは、やっぱりそう投資される方が増えてきたということなんですかね、うん、そう新規の人が、まあ、優待だみたいな、そう NTT のポイ活から入ってきた人が優待族になってるんじゃないかなと個人的には推測してるんですけど。あ、なるほど。これ一つお伺いしたいんですけど、これあの5月からあの9月、10月ぐらいで買いましたよっていうのは、なんとなくイメージってつくじゃないですか、はい、1月24日って、何も値動きもほぼないところじゃないですか。いや、これははい、ちょうど、そう、その心肺停止が好きなんで、心肺停止が好きあの、はい、心肺停止して、ピーみたいな感じの横線になってるチャートが好きなんで、はい、そこの時に十分安かったんで、まあ、530円で計算してもらえば、まあ、530円。PBR 0.6 ぐらいですかね。そうですね。それが蘇生されたわけですね。そう、蘇生されて。ただ、ちょっといくらなんでも、一応自分の中では1000円ぐらいになったら売りたいなと、数年後に、はい、と思ってたんで。数年が今年やってきたということですね。うん、でも、ちょっとミキマルファンドさんのやり方をちょっと真似して、こう、モメンタムが続いてる間は、売らないっていう。
だから1回1296円に行ってその後下がった後にまたちょっと上がってでそこでちょっと心肺停止してるじゃないですかちょっとだけ、はい、このチャートで見ますとなんでここあそうそうそうそこが心肺停止状態、まあ、心肺停止とかまあでもちょっとすごい毎日の値動きが激しかったんであこれは過去の経験則からこれはちょっと天井圏だなと思ったし、まあ、十分自分の中では高くなったと思ったんで1100円台でこう売ったんですよね。これ、まあ、これ権利落ちすると壮絶に落ちるだろうなと思ってたら本当に壮絶に落ちた。当たりましたね。いや自分が思ってた以上に落ちたんであれなんですけど、やっぱりそう権利落ちっては結構大きな要因なんですかね。こう見ますとまあなんか多分優待目的で買ってる人が多かったんで、あっていう風に感じたんで、うん、でまあ売ったんですけどね、9月26という権利直前で、うん、あとこの富士日本製陶さんのこれホームページ見るとこんな感じですよね。そうですね、まあ、でも機能性のイヌリンっていうのがまあここの一番売りなんですけど、ね、はい、このこっちもちろん普通の砂糖も作ってるんですけど、はい、でもイヌリンっていうあの健康食とかに使う、すみませんこの書いてありますイヌリンって、そうですね、イヌリンをなんか最初に初めて生産を人工的に生産に成功した会社なんで、それで結構まあそれを攪拌してて、まあ、そこが利益率も高い。でもちょっとごめんなさい、自分勉強不足で申し訳ないんですけど、砂糖とイヌリンが同列に書いてるじゃないですか。同列なんですか。まあ食物繊維ですけどね、イヌリンは。はあ、で売上的にも同列なんですか。いや、今後その塩砂糖イヌリンみたいな一体がやってくるんですよ。結構分散してますよ。はい、でイヌリンの方は結構伸びてますよね。なるほど、利益率も高いね。ありがとうございます。そうで次もう一ついきまして、こちら利権テクノさんを挙げられてます。ああはい、ここ今でもまあ見ていただいて分かる通り安いと思うんですけど、最高益水準なのにもかかわらずこう、はい、株価全然横ばいだったんですね、買った時は。はい、まあ見ていただいて、まあもちろんその前に比べると、ここら辺ですね。そうそうです、その前に比べると上がってますけど、まあ最高益っていう割にはまだその当時 PBR 0.5 倍とかの水準だったんで、 0.5 倍、 0.4 ぐらい、そう4倍5倍切ってる水準だったんで、まあこれはそれに NB パウンドでこうシェア高シェアの会社なんで、まあこれですよね。そうですね、あもちろんそのフィルムとかフィルムとかも作ってますけど、そのラップ系の、そうです、ABS、まあ、AB だという、まあ、いろんな素材が、素材のもともとその ABS 樹脂とかの元になるあのビーズを作ってる感じなんですよね。はい、でそこのシェアでいくと一応日本国内ではまあシェアトップなんで、はい、まあ PBR0.5 倍割ってるし、はい、配当利回りも高いし利益率もまあまあ悪くないし、はい、これで最高益なのにこの水準おかしいんじゃないかと思って買ってたんですけど、でも今の話ですと、その、まあ、0.4 倍とかで安いよっていうのって、まあ、世の中、その、まあ、もちろん、そのグロース市場になったら絶対ないですけど、まあ、ブリュー界隈だとある話じゃないですか。はい、で、他にもそういう候補とかある中で、そう、まあ、ここを買う、多分、これを買う前に、はい、その、買おうと思ったけど、やめた映画、多分、名護町さんでいくと何倍もあるわけですね。まあまあまあありますね。それとその利権テクノの差って何なんですか。まあ、やっぱりシェアトップっていうところが大きいですかね。ああ。やっぱりシェアトップの会社は利益率が高いし、その後も利益率高く維持しやすいし、まあ、競争力もある会社が多いので、普通にシェアトップの会社は優先的に買ってますからね。これシェアトップだとそういうなんか成長株やってると、はい、そう成長率がしょぼくないとか、なんかそういうふうにはなることって少ないんですか。あそうですね、自分は増配を期待して買うタイプなんで、配当で生活したいと思って買ってるんで、もう利益成長よりも配当成長が見込める会社かどうかっていうところを重視してるんで、なお一番の軸は配当ということなんです。そうですね。すいません、こう喋りながら今45分になってちょっとペース上げていきます。ごめんなさい。はい、こちらに行きます。で、次村上海明堂。そうですね。バックミラーとかサイドミラーとかの会社ですね。こんな感じですね。そうですね。で、なんか空中で洗浄機付きトイレのこう触るタッチできなくても空中で触ってやるっていうシステムとかも作ったりもしてるんですけど、はい、なんかバックミラーの技術から今なんかサイドミラーとかをこうミラーレスにするっていう動きもあるんで、はい、画像を取り込んでその表示するっていう感じですかね、うん、ミラーをなくして、はい、
ていう技術を一応開発してる会社なので、はい、でそれで一応国内のミラー、あのサイドミラーとかバックミラーのシェアトップの会社なんで、はい、でまあ見てもらうと分かるんですけど、こう今でも全然安いじゃないですか。はい、安いです。シェアトップで成長もしてるのに、でしかも株価上がってるのにこれなんで、でしかもまだこの時価総額なんで、まあ、うん、うん、まあトヨタ向けが多いんですけど、まあシェアトップですから当然といや当然なんですけど、なんかあくまでイメージ的な話で申し訳ないんですけど、こう自動車部品関係といいますと、はい、こういうなんか村上さん以外の銘柄も結構割安方式、はい、いや割安ですよされてるじゃないですか。でその中でこれを選ん、まあ、もちろんそういうさまざまな部品がある中でこちらに目をつけられたっていうのは、その他と比べてやっぱりバックミラーは調整性があるとか、そういういやまあ EV 化してもなくならないパーツですからね、はい、あの車がある限りはまあミラー必要なんで、まあバックミラーがない車あったら怖いですねそうそうそう、なんでまあ他の EV 化、EV 化でこう部品が減るとか売り上げとか利益減る会社に比べると評価がまあ低くなりづらいのかなと、にもかかわらずまだこの評価なんですけど、好業績で。確かにそう、日本特殊工みたいな、そうですね、ああいったものですと、そう、そう、点火プラグとかだと、そうですね、電気自動車だったらどうなるのってやつ、バックミラーだと、そうそう、全く、まあ、日本の車のシェアが低くなると、多分売り上げも減るんで、まあ、一応海外にも出してるんですけど、まあ、売り上げ的には多分、日本車の生産が悪くなると、多分低くなるんで、まあ、こういう評価なのかなというふうには思ってますけど。まあ、ただまあエンジンとかの部品に比べればもうちょっと評価されてもいいのかなとは思ってます。ありがとうございます。ここで売買編が終わりまして、あとですね、こちら皆様の質問、最初に予約をした時に質問をいただいておりますので、そちらを答えていきたいと思います。答えときましたらこちらを10問ほど答えまして、今日今からいただいている質問に対してその後答えるという形になっております。でじゃあ名古町さんはとても素晴らしい方ですので1週間前ぐらいまでに予約された方ですね。で、の質問は71問ぐらいあるんですけど、それは全て答えていただいてるんですよ。で、予約された方はですね、後ほどのメールでですね、ワードのファイルになりますが、こちらをお配りいたしますので、楽しみにしてくださいということになります。で、今からこの10分ぐらいやってる間に質問フォームで質問いただきましたオンラインでも、ズームインターチャットフォームで大丈夫ですので、質問いただきましたら呼びますのでお願いいたします。ということで、一つずつ質問いきますのでお願いいたします。こちら。まあこれ株がいいとき悪いときありますが、辛いときの過ごし方をおすすめを教えてくださいと来ております。お願いします。いや、ものすごくやっぱり下がってるときとか、ここ10年ぐらいで見るとやっぱりコロナショックが一番ひどかったですよね。はい、あのときやっぱりしっかりその下がってるとこを自分でもう一回よく見る感じです。いくら減ったのか計算する。はい、まあ、辛くなりますけど、辛いです。毎日うん百万減りましたみたいな感じなことになりますよねいや、だからそこ、うん、その時はまあ何ですかね、昔懐かしい歌とかをこう聞いたりしてますかね、YouTube で。昭和の歌みたいな感じ。そう、だからハイスクール鬼面組のオープニングとかよく聞いてるかなっていう。なんか確かに明るい感じがしますよね。なんか当時ツイッターで動画貼ったような気もし、そう、YouTube のチャンネル貼ってた気もします。あ、すいません。あなた。とかまあそんな感じで、まあ、まあ好きなことやる感じですかね。あとジャンプ読んだりとか。ああ、なるほど。だからジャンプはいろんなもんありますか。もうジャンプ40年買ってますから。実際こう辛い時っていうのだと、はい、名古町さん的にワイ買いたいのがあるっていうのは結構あると思うんですよ。はい、でも実際のところとワイ買いたいのがあるといったところで現金がないっていうことってあると思うんですよね。はい、そういった時っていうのは諦める感じ。まあ、今220銘柄ぐらい持ってるんで、はい、その中のまあ保有優先順位が低いのを売って、はい、欲しい株を買う感じです。欲しい株を買う。はい、なるほど。分かる。あとその時に本当限定的にこれはいくらなんでもパニック売りだろうって時は信用で買う時もありましたね。はい。名称単独上場のストップ安になってた銘柄とか買ってましたね、信用で。はい。コロナショックの頃は。
ありがとうございます。では次の質問に行きます。初心、よく質問ですね。投資初心者に何か勉強するか分からないです。教えてくださいっていうのをね、そうですね。自分が安定的に利益出るようになったのは会計の勉強してからなんで、でこれ株センさんとか STF さんも言ってますけど、やっぱり決算書を見て投資してる人ってやっぱり決算書読めないと話にならないんで、会計の勉強した方がいいのかなとは思います。そうですね、やっぱり稼いでる人たちはみんなやっぱり知ってるし、山さんって知識あるじゃないですか。ないですよ、私よりも。その会計の勉強をしましょうってよくありますけど、それはそう、簿記の勉強し、そう、BSPL を読むようにしましょうとか、そういう話なんですか？そうですね、BSPL、まあ、キャッシュフロー計算書、あと株主変動資本計算書とかもやっぱり重要かなと思います。ありがとうございます。では、次の質問に行きます。こちら、これですね、暴落、まあ、さっきもコーナーちょっと比べます、チャンスを捉えて通い合え、やえておるようですが、名護町さんはどのあたりを見て底打ちの判断しますかと。確かに落ちるナイフはどこか分からないという質問になりますかね。いや、それが分かったら苦労しないんですけど、はい、だから、もうここ安いだろうって思った時から買い始めます。ただそこがそこか分かんないんで、いきなり突っ込んだりはしずに、少しずつ買う感じですかね。だからコロナショックの時は本当に、2月の下旬ぐらいから買い始めた、20何日ぐらいから買い始めたんで、だいぶ早くから買ったんで、そこは結構最初のうちは含み損になってましたよね。まあその後は含み益になりましたけど、2月の終わりから3月の頭ぐらいも毎日なんかちびちび買ってた気がします。逆に今年とかですと、そういうなんか暴落はあまりなかった。そうですね、なかったですよね。だから全然別に普通に定期入れ替えをやってた感じですかね。鬼面組を聞くこともなく、平和になくっていうことですね。はい、わかりました。ありがとうございます。では次に行きます。次がこちらですね。こちら、今後気づいた資産をどのようにされるのか、人財布はどうでもいいじゃんと思うんですけど今の考えをお聞かせくださいと。まあ自分には子供もいないんで、別に継がせるとかもないんで、はい、まあただ使い切るとか いろんな人いますけど、はい、まあ別に多分今バリュー投資家の割にはお金使ってる方だと思うんで、はい、昨日も多分9500円ぐらいは飲食で使ってるんで。美味しい、美味しいなんですね。そうそう、 2軒行ったから、はい、結局9500円ぐらい使ってますけど、別に9500円が珍しくなくて、結構エンゲル係数高めの生活してるんで。あ、なんかす、なんで、まあ別に今の生活で十分満足してるんで、でもまあ資産は増えてるんですけど。これから3万円のお店とか4万円のお店が普通になる。いや、いっぱいいる。安い店全然満足だし、今来てもユニクロが多いんで、はい、そんな別に服に使うこともなく、じゃあ何に使うんだって話ですけど、まあ国庫に没収されてもいいと思うけど、甥っ子がいるんで、まあ甥っ子がもらってくれるんかなと。まあ、もうそれでまあ自分としては満足です。わかりました、はい。ありがとうございます。次、こちら複数の方からいただいております。来年の注目セクターを教えてください。まあ24年問題で、まあ特に労働が需給が逼迫してる物流とか、建設系の利益がどうなるのかっていうのがちょっと気になるところですよね。はい、まあ、あと2024年問題について詳しい方からレクチャーを受けたことがあるんで、はい、そうですね。なんでまあちょっと期待してる面もある銘柄もあります。はいはいはい。2024年問題でよく聞きますけど、そこまで大きいんですかね。まあかなり。その方のレクチャーからするとだいぶ大きい感じはします。まあ実際いろいろ出てる情報を見てもまあ大きいのかなと。まあやっぱり大手は法律に従わざるを得ないんで、まあ大きいのかなと思います。あ、これが出て、そう、表面化するのは2024年、もう1月から出始めるはずなんですけどね。そう、法律改正が1月からなんですか。そうです。いや、法律適用は1月になった、そう、物流で4月適用されてそこなんで、でももうすでに一部通販とかも始まってますけど、まあ確かに3月前できないのが突然4月に用意どんでできるのかっていったらできないですもんね。あと取引先のそのとこにも要請されたりしてるんで、値段のやつを今度来年からも1月からもうこういうふうにやりますみたいなとこは結構、まあ、うちの会社にも来てるんで、
まあ、影響は結構あるのかなとは思います。ありがとうございます。では次の質問に行きます。こちら、こちらですね、今年のポドカブオブザイヤーを上げてくださいとこれ、はい、聞くと、ま、なんかちょっとまた問題かもしれないけど、やっぱり個人的な海藩ですよね。はい、海に掘って帰って海藩ですよね。はい、なるほど。やっぱ海藩今すぐ上がってますけど、上がってますね。いや、もう上場した時は見てましたけど、はい、コロナの前の時でもう潰れるかって思ってた、はい、もうコロナになる前ですね、はい、思ってた会社がまさかまさかのこんな株価が上がるっていう。今時価総額400億ぐらいですかね。そうですね、なんか株価5000に行くとか言ってる人もいるんで、なんか、まあ、初歩的なこと聞きたいんですけど、はい、どのようなとこが株価なんですか。いや、もうだって業績まだずっと赤字ですよ。うん、赤字ですね。はい、でなんか知らないけど全社費用っていうのがなんかめちゃ増えてるんで、はい、一体何に使ってるんだって、本当に飲食は黒字なのか実態的にもって思うんですけど、まあ上がっても上がっちゃいます。新時代美味しいじゃないですか。いや、新時代は30回は行ってますかね多分この中でも多分トップクラスに行ってると思うんですけど、新時代、はい、海藩が運営してる会社も3回ぐらい、そこにうなずいてる方と一緒に行ったところもありますし、はい、結構海藩、海藩じゃない、新時代には行ってるんですけど、はい、フランチャイズにしては結構店の差が大きいなというのは個人的には感じます。美味しい新時代と美味しくない新時代があるんですね。いや、あそこの名物、1本税込み55円のでんぐしっていう、鶏皮の串なんですけど、パリパリに揚げてあって結構美味しいんですけど、なんか私がよく行くところはなんか塩コショウが強めのパリパリなんですけど、そこから本当100メートルぐらい離れた店舗行くとなんかタレベースになってる感じの店があって、えって感じでえ なんで同じでっていう、しかもそっち側は立ち飲み屋形式で、で、うん、なってるし、なんだこれはっていうぐらい違うんですよね、同じフランチャイズの。なるほど、分かりました、はい、なんか最近名古町さんノート書かれて、なんか自分、はい、なんか勝手に名古町さんのこの一旦の殿堂入れ CBC とかあるのかなと思うんですけど、それよりも海藩の上なんですね。まあ CBC は一応資産持ってますし一応利益は出してますんで、はい、ビル30億ぐらいポッと出すぐらいのお金は持ってるんで、はい、そういう点ではボロ株ではないかなという。なお資産があればボロ株ではない。そう、ボロ株はやっぱり業績がボロボロで財務体質もボロボロで、なのに変な IR 出して株価上がる会社がやっぱボルカブオブザイヤーかなと個人的に思ってます。じゃあ2024年も新たなボルカブオブザイヤーか2年歩かとか。そうですね、まあ、またそういう株を発掘っていうか見ていきたいなと思ってますわかりました。こう見ていくだけ買わないっていうのはあれなんですね。あ、そうですね、買わないですよね見てる分には面白いんでさあ、やっぱりサッカーでも野球でもこう見る分には面白いけど、自分でやれって言われたらできないんで。まあ確かに全然違いますよね。疲れますし、はい、わかりました、すいません。ちょっとじゃあこちらですね、これも一個ある質問だと思います。先ほどまあ利確しましたよという話もありましたが、利確をしてない銘柄もありましたと。で、まあ、実際利確はなかなか少なかったり、まあ、損金もあるんですが、売りのタイミングはどのように考えてますかと聞いております。そもそもの前提の話として、自分は死ぬまで株持ってたいと思ってるんで、基本売らないことを死ぬまで持ってようと思ってるんですけど、だからまあ売らないのがベストなんですけど、上がりすぎ、さっき出たとこ例で言うと富士日本製糖みたいに上がりすぎちゃった時はまあ売りますよね、しょうがないから。下がるの分かってるんで。で、昨日とかすごい下がってた野村産業とか持ってるんですけど、あそこも上がりすぎたんで売ろうかなと思ったんですけど、うん、売らなくて失敗したなというところですかね。そのさっき上がりすぎたという話なんですけど、その富士日本製糖さんでも、はい、PBR が 1.2 倍ぐらいで、そうですね、PER が11倍ぐらいじゃないですか、はい、これは上がりすぎたって何ですいや、同業他社と比較した場合上がりすぎたのかなという。じゃあここは同業他社と比較なわけですね。そうです、そうです、もちろん。なるほど。グロス株、東証日本株225と比較とか、そういうわけじゃないです。同業の当然のグロス株と比較でもなくということですね。そうですね、砂糖、他の砂糖作ってるメーカーと比較してっていうところですよね。わかりました、はい。ありがとうございます。では次の質問に行きます。はい、今横ボタンを押したら違うソフト、いろんなソフトを上げてるんで。いやいや、もうめっちゃいい。さすがにあれですよ、アイコンを名称の横でパシャッと撮ってる名古屋さんだから言うことってあると思うんですけど。これちゃんと許可取って使わせていただいてるんですけど。はい。すみません。もう一緒に山さんと一緒に名称の人と会った時に、はい、OK もらったんで、まあ。
はい、あの使ってますけど、はい、そう名護町さんが思う会うべき姿をズバッと、やっぱり地元企業を優遇してほしいですよね。なんか変な会社上場させるんじゃなくて地元企業、はい、まあまあでもまあ名称の規模拡大、まあ、一番言いたいのはやっぱりちょっと今流動性が低すぎるんで、あの、まあ、もうちょっと流動出来高ないですよ、出来高を増やしてほしいなっていうの、真の真ですねそう、あのひどい時1ヶ月出来高ゼロの銘柄とか持ってましたからねそれはあの株式市場としてありなんですか、そう1ヶ月買うことも売ることもできないってある、うん、だからひどい時板も出てなかったんで、これ故障してるかなと思って自分でちょっとかなり高いところで売りさせてみたら、あ出たと思ってしたんですけど、すぐあっていうのはありましたね。これ心肺停止じゃなくて心肺停止を測る機械が電源がオフになってる感じですよねそうですね、まあうん、でも前に比べるとマシになってますよね。あ 前に比べると、まあ、少しずつはいろいろ前進してるのかなとは思いたい。なかなか流動性を変えるのって難しいですもんね。そうですね、ただ東証みたいな要請をやっぱりしてほしいですよね。なんか最近その東証がその要請をしました、でも名称はしません、だったら名称みたいなそれで名称さんがこう結構勧誘してるとこもあるのかなっていう感じを、あうちは要請しますよみたいな感じなんでちょっとそこはちょっと、まあ、流動株、流動時価総額にそんなこだわらなくてもいいけど、ただちょっと株主還元にもうちょっと力を入れるように要請してほしいなとは思います。ありがとうございます。あ、そう、今質問できたんですけど、東証と名称は統合されると思いますか？名称単独上場の会社の、岡谷工機の IR の担当者が言ってたんですけど、はい、東証って東証にすればよかったじゃないですか、名称、はい、日本取引所グループにって名前に変えたじゃないですか、はい、であれっていうのは結局将来的には他の札幌証券取引所とか福岡証券取引所、もちろん名称も取り込むことを考えた名称なんじゃないか、だからその時は東証に行きますよって岡谷工機の人が言ってたんで、まあ遠い将来は統合されると思うんですけど、うんうん、まあ、短期的にはまあまあ、ただ名称の売上高自体が20億もない会社なんで、うんうんうん、まあ、名称がその気になっちゃえばすぐに統合されるのかなとは思うんですけど、なるのかでも過去に新潟証券取引所とか自分があったんです、新潟証券、ありました、亀田製菓とか上場してたし、コロナもそうだったかな、あと広島証券取引所とかファーストリテイリングとか上場してたんですけど、はい、そういうとこも、あと京都証券取引所とかもあったんですけど、はい、自分が やり始めた頃は、はい、でそれも全部取り込まれてたんで、あでもなんか今の状態ってあれですよ、大阪証券取引所がなくなって名古屋だけあって、なんか不思議な、まあ発祥とかもありますけど、そうですね、大阪証券取引所って、まあ、京都証券取引所とか広島証券取引所をこう吸収してたんで、うん、で、まあ、まだ名古屋残ってるんだなっていうところありますけど、わかります。あとですね、2問で質問が当日質問コーナーになりますので、もし名古屋さんに質問があるよという方は QR コードから皆様の質問よろしくお願いいたします。で、YouTube の方は固定のチャット欄の上のところに質問フォームがありますので、そこからお願いいたします。ということで、ズームでしたらチャット欄で大丈夫です。これ、なんかいろんなソフトを立ち上げてまして、ちょっと見るのがあれなのですいません。では、次。はい。インフレ基調になってますが、まあ実際そうですよね。で、投資、名護町さんの投資戦略に変更はありますかと来ております。いや、まあ、現金だとインフレで目減りするんで、まあ株で持ってた方がいいってずっと持論なんですけど、まあ、デフレ下でもだから買っててちょっと損してましたけど、なんか損してた気分になってましたけど、はい、インフレになってなんかやっぱり株持っててよかったなっていう気分にはなってますかね。でも、実際変なし、デフレ下でも名護町さんシェアさんを増やしてるわけですよ、うん、増えてましたね、結果としては。とデフレでもインフレでも名護町さんは勝つ、いやそんなわけじゃないですけど、はい、ヘッド年もあるんで、はい、あれですけど、まあ株にやっぱり力を入れていきたいなっていうところですよね。わかりました、ありがとうございます。本当に今こう会場を今100名以上方に聞いていただいておりまして、今オンライン全て合わせると150+100+50だから、まあ300名近くに、本当にありがたいことです。じゃあ次これ、すいません、画像が何もなくて、これを使うのはどうなんだと思うんですけど、ピラミーティングは今年行いましたかと。あ、やりました。
はい、なんかこれできなくて、はい、去年までできなかった、それが自分の中の最大の課題だと思ってたんですけど、はい、今年やりましたね。はい、これはその値段が下がったらたくさん買いますよっていう感じなんですよね。というか、なんかこう、そうです、そうです、それはできるんですけど、あの値上がり中に買うと、なんか、なんかいきなり含み損に転落しちゃったりするっていう、なんか恐怖感っていうのがあったんで、はい、できなかったんですけど、はい、もうその自分の概念をあんま気にしすぎなんじゃないかと、まあ、前から思ってたんで、はいはい、まあ、今年は気にしないように、倍以上に値上がりしたやつを買ったりもしましたね。でも結構気にしませんとはいえ、いや気にします。気にするからまだあのちゃんとピラミッティングはこうできてないんですけど、まあ、あのもうちょっとまだ自分の中の課題だと思ってます。わかりました、ありがとうございます。でここからですね、あの当日質問コーナーということになりまして、ちょっと残り十何分ぐらいになりますが、あの質問がありましたら QR コードで皆さん、あの質問の方をお願いいたします。で、Zoom の方はチャット欄で、あの X で聞いている方はあの私メッセージくれたら何とか拾うように頑張りますという感じでいきますので、はい、じゃあちょっと先ほど の質問たくさん来てますので、一つずついきますね。これ今年の話題ですね。親子上場って悪いことなんですか？まあ、親子上場って本当は親会社は子会社 の連結営業利益とかに含まれてるじゃないですか、数字が、はい、でそれ含まれた数字で評価されてるのに、その子会社上場させるってどうなんだろうっては思います、やっぱり。でさらに言うと、子会社の利益とかを親会社がやっぱり自由にしてるところがありますよね、まあ、ソフトバンクグループだとか、そうやって言うんですね、はい、トヨタ自動食器とか、はい、まあ、トヨタ自動食器なんか一つしかないけど、はい、とかそういうところを自由にやってたりするから、はい、それ子会社の株主にとってはひどいですよね。うーん、特にソフトバンクグループとかすごい忘れられないんですけど、ボーダフォンから携帯電話事業を買ったじゃないですか、はい、あの時ヤフーとか全然関係ないのに、なんか2000億だか3000億出させられたんですよね、はい、出資。まあね、それヤフー株主にとってはどうなんだろうとか思いながら、こうあとなんかヤフー BB のモデムの債権をなんかソフトバンクが買い取ったりとか、はい、なんでヤフーが買わなかったとか思いながら、ヤフー株主かわいそうだ、ひどすぎるなこれって思いながら見てました。なるほど。だからヤフーは買ってないですけどね、一回も。これって解消するものなんですかね。いや、解消してほしいですけどね。わかりました。ありがとうございます。では次いきます。先ほどですね、これ話を聞かせてもらった感じだと、一銘柄に40万円から50万円ほど投資されることが多いなと思います。これいい、当たってますね。いや、違う。でも最近買うの100万円前後ぐらいが多いかなって。あ、さすが資産が増えて。はい。で、ここからなんですよ。分析に自信がある場合はもっと偏らせて集中したいと考えるものなのですが、名護町225みたいな感じで分散させているのはどのような理由があるのでしょうかと来ております。いや、純粋に自分に自信がないだけですね。ここに会場にいられる黒岩さんのように、すごい自分にちゃんと分析にきっちり、私よりも全然深く分析して、投資してる方とかだと、まあ、寄せることができると思うんですけど、自分はそこまで分析に自信がないので、まあ、225になってるんですね。でも、1位と225位って多分合うと思うんですよ。はい、はい、はいはい。225位は、脱落じゃダメなんですか？まあ、脱落してもいいんですけど、なんか、だいぶこう優待をこうもらえちゃうと、こうこの値段でこの優待もらえちゃうと、まあ含み益もあるし、なんかまあまあまあ持っててもいいかなっていう気でなかなか売れないってとこですかね。やっぱりあれです、優待があるとそういう悪欲に関係するんですね。そうですね、もう売りたいけど、まあまだ売る水準でもないしなと思って、まあ残しておいてもいいかなっていう感じで残してますね。数万円のもありますからね。わかりました。ありがとうございます。じゃあ次いただいた方があります。これ、名護町さんあんまりないような気がするんですけど、はい、持ち株が増資発表された時を対処はどうされますかと来ております。うん、前持ってた銘柄でユニゾーはっていう銘柄があったんですけど、結構増資が多い会社ですね。毎年1年に1回ぐらい増資やってたんですけど、まあ、増資来るけど、まあ、増配も来るからなと思って持ってましたね。あと資産価値から見て安いと思って、
まあ、結局 TOB 高値 TOB になってくれたんでありがたかったんですけど、増資の内容ですよね、まあ、はい、今持ってるとこだと補聴器とか、半導体の微粒子系というのを作ってる会社の、はい、リオンって会社があるんですけど、はい、リオンも自己消費率 50% ぐらいあるのに増資した時があってふざけんなってちょっと思いましたけど、はい、まあ、結果としてはまあそれを使って成長してくれたんで、まあ、成長してくれるのはまあいいのかなって、短期的には下がるかもしれないけど、まあ、成長確信持ってる時はまあ持ちますよね。なるほど、ありがとうございます。これ逆にどうしてもいろんな公募増資とか MS バラントとかあるんですけど、それによってやっぱり種類って変わらない。やっぱり MS バラントやめてほしいですよね。わかりました、ありがとうございます。では次の質問に行きます。あれですね、なんか自分でや言っておきながらちょっと後であ、これ伝えたい意見なんでちょっと読ませてください。質問フォーム行きました。質問ではないですが、組合価格で働いています。そうさせてすみません。いやでもいい製品作ってくれて、世界の環境のためにすごくいい製品作ってくれてありがとうございますと伝えたいですね。そうですね、株が上がったり下がったりはまだ上がるかもしれませんし、はい、っていうか世界の、環境に貢献してる会社だと思うんで、はい、そこはすごく胸を張ってもらっていいんじゃないかと。損してるのは投資家が下手なんでしょうがないですよ。わかりました、ありがとうございます。で次いきます。先ほど業界シェアの話がありましたが、 B2B の会社はどのように調べられていますかと。いや、中にはこう高い高額の資料を買ったりされてる方もいますけど、なんか矢野経済研究所とかああいうところの買ったりする方もいますし、なんかいろんな見本市とか行って調べてる方もいますけど、セミコンとかこの前やってましたけど行ったりしてる方結構投資家でいましたけど、まあああいうので調べる方もいますけど、まあ自分は開示資料が大体多いですかね。なるほど、まあ大体そういう会社って開示資料でこう PR するんで、うちの技術は世界一とかいうのとか、なんでまあそういう会社を調べる感じですね。会社の開示資料をよく読む感じですかね。でも昨日ですね、ちょっと、はい、アイアセミナーやってその後の感想でちょっといただいたんですけど、開示するときってその会社によってうちのが世界一だというところと、何もあまりその地味にするところってあるじゃないですか。ありますあります。でも結構バリュー株は後者が多いですよね。そうですね、だからそういう時はもう指標とかそういうの見て、なんかシェアトップとかいろいろ書いてあるんで、うん、でそこからこうちょっとググったりして、こうそこの会社の紹介記事とかを調べて、まあ、買う感じですかね。なるほど。なんか、自分が投資してるとこだと日本セラミックっていう赤外線センサーのシェアトップの会社あるんですけど、はい、世界シェアトップの会社が、はい、でそことかはもうなんか紹介記事とか読んで、ああこんな会社あるんだっていうか、まあ最初市況で拾って、はい、で投資した感じですかね。なるほど、ありがとうございます。では次の質問に行きます。これあとまだ質問何かありましたら、ガンガン意見でも感想でも随時拾っていきますので、あと15分くらいですかね、ひやっときますのでお願いいたします。こちら結構気になるの、株主総会でこの社長イケてるなイケてないなって思ったエピソードがあれば教えてくださいと。確か株主総会って結構結構そうです、毎年6社ぐらいは行ってますからね。でイケてないなとかいうイケてるなってやっぱあるんですか。人は CBC ですよね。 CBC はイケてない。いやだって普通に開示しても何の問題もない資料とかあるじゃないですか、はいはい、なのになぜか隠すんですよね、はい、いや開示すればいいのにって思ってその話をするんですけど、はい、結局自分はその前に IR に電話して聞いた内容をネットに書いていいですかって言ったらやめてくださいとか言われるんですけど、はい、結局それ総会で質問がもう集中放火されて、はい、それだったら別に開示すればいいじゃないかと、隠してなんかメリットがある話でもなかったですし、うんうん、そういう意味のないことをやる会社嫌いですよね。なんかなるほど。これはそう、今回の質問に行くと、社長のその顔、人格とかなんか顔で分かるものなんですなんか怖そうとかなんか、いや、アクティブとか。やっぱり株主に対してこう、自分の言葉で喋れる人はやっぱいい社長かなと思いますよね。はい。自分の言葉で自分の会社のことをちゃんと説明できる人は。うんうん。じゃなくて、もう全然もう、杓子定規しか話さない人はやっぱりちょっと、うんって思う会社、社長もいますよね。ありがとうございます。
次に行きます。新ニーサで新しい投資家が流入する見込みです。先ほどもちょっと回ってましたら、やっぱり新ニーサのことで話したいよという方もやっぱりいましたね、これ。で、これに伴い、日本株への資産流入は増えると思いますか？もし増えると思うのは、どのような銘柄に入ると思いますか？ご自身の経営投資判断にも新ニーサは影響がありますかと来ております。いやまあ自分としてはまあ別に新人さんなろうがやることはあんまり変わらない気がするんですけど、ただまあ流入はするのかなとは思ってます。ただ結構海外に流れる分もあるんで、そこまでインパクト大きいのかなっていうのはちょっと思ってるんですけどね。今の新人さんのなんか出てる本とかたくさん読んだりとか、こうあとツイッターとかで新人さんについて書いてる人とか見てても、やっぱりなんか全世界株式とかそういうオールカントリーに、オールカンですね、通称、はい、に入れる人が多いのかなっていう気は、はい、まあ積み立てNISAの方はですね。だからあとは投資枠の方でどこ買うのかで、ただ日本株買いたいって人はあんまり少ない感じが、一部高配当に流れるけどってとこですかね。ありがとうございます。あと質問ぐらいでおしまいにしましょうか、ね、あこれ名護町ファンドの中でもうファンドですね、はい、一番高い PER、PBR を教えてください。あこれ、知ってる人かもしれないけど、まあ、マークラインズですかね。鉄板ネタですね。いやいや、まあ、マークラインズは、まあ、配当をずっと出してくれてるし、まあ、買った時だいぶ安く買ったんで、まあ、まだ今後まだ配当、まあ、今 の, 創業者の方がうちあんまりお金使うことないから配当に回すよってずっと言ってる人なんで、なんでまあその創業者の方が退任するまではまあずっと持っててもいいのかなと思ってます。一つお伺いしたいんですけど、マークラインズが PR、PBR 高いのは、それは株価が何倍になったというのが分かります。それは、はい、名護町さんが買われた時点で PR、PBR が高いのっていうのは どんなものがあるんですか？いやでもマークラインズ高かったですよ。ああ20何倍だったんで、 PER 20何倍、はい、で PBR が3倍ぐらいだった。確かに名護町さんらしく、まあ2年後に 3% 超えるなと思ったんで、まあその後のことを考えればもうちょっと株価も上がるかなと思って買ったんですけど、つまりそう買う前 買う時にそう配当成功で出しますよみたいな感じで、そう利益が上がっていくと 1.5 が3になるからっていう考えなんですね。そうですね。そうするとまあ PR も PBR も上がるかなと思って、うん、でもだから底値が分かんなかったんで、ちょうど今その時暴落最中だったんで、下の方までかなり下まで買おうと思ってたんで、思ってた量の半分ぐらいしか買えなかったんです。わかりました。こちらもよく今の話題ですね。世界の半導体市場ではまだまだ高値を超えてくると思いますか？ NVIDIA だと今から参戦するのは遅いと思って手が出せないですと。まあそう言われてもっていうところですけど、半導体市場ってどう思われてます？いや自分も NVIDIA 今から買うかって言われたらちょっと買えないですね。ただ半導体自体はまあやっぱり普通に世界の人口も増えてきますし、経済所得も上がっていく分にはまあやっぱりちょっとまだ需要は増えていくのかなとは思ってます。まあもちろんでも半導体ってすごい波が大きいんで、ここの中にも半導体系のところに勤めてる方もいらっしゃるんで、ちょっと名前は出せないけど、まあそこの会社とかもすごい投資途中やめたりとか、いろいろ先延ばししたりとか、なんか業績下方修正したりとかしてたけど、株価意外に下がってなかったりするんですけど、まあみんなだからその半導体の会社業績悪くても下がってないっていうのは、もうその後伸びるってみんな思ってるから買ってるんですよね。だから逆に買えないですよね、今買いづらいかなとは思ってます。まだまだそこに行かなくても名護町さんが買える銘柄は山ほどあるっていう。まあそうですね、まあ半導体もまあ成長するか買いたいとこですけど、まあ買いづらいんで、まあ自分が買いやすいとこ買おうかなと思ってます。逆な思うんですけど、そういう感じで投資をしてると、まあ半導体かどうかって分からないんですけど、名護町さんが買ったのは2割上がりました、はい、で半導体は2倍上がりましたみたいな経験って山ほどあると思う、はい、ありますあります。そういった時って悔しい買いようとかそういったことはならないんですね。いやまあすごいなって、まあ大谷翔平見てる感じですよね。まあしょうがないなっていう感じ。まあ確かに大谷翔平見たらすごいなになります。そうだからレーザーテックとか見てましたけど、はい、だいぶ安い時かな、はい、ああまあすごいなって、まあ大谷翔平みたいなもんですよね。はいだからまあ別に大谷翔平みたいにまあ1000億稼げるのはすごいなと思うけど、羨ましいなって気にはならないじゃないですか。まあすごいなと思います、まあ、すごいなしかないですよね。
なんでまあすごいなっていう、レーザーテックすごいなっていう。あれですよ、やっぱり自分ができることって限られますもんね、そうですね。だからレーザーテック買ってる人もすごいなと思うけど、うん、羨ましいなとはあんまり思わないかなと。ああ、なるほど。わかりました。あ、ちょっと先ほどの話題で一つ あったので、そういう関連した質問ですね。優待飯、お気に入りトップ3を教えてください。うん、お気に入り、まあ一番はやっぱり不動のヨシックス、ヨシックス屋台寿司ですね。あ、はい。まあ今週もまた行こうかなと思ってますけど。そう、1年どれくらいヨシックス行ってるんです？いや、でも今年少なかったですよ。20回ぐらいしか行ってない。2週間に1回は少ないとは言わないと。うん、まあ、一番はやっぱりヨシックスですかね。あ、なるほど。ありがとう。でも今外食少ないんで、持ってるのは。はい。もうだから2トップですよ。ブロンコビリーと。ブロンコビリー、ヨシックスって、なんか。はい、はい。その2社です、ね。なんか愛知県だからっていう感じなんですか、ね、まあまあ、そうですね。まあ。それもあるかもしれないです、ね。物語は入ってこないんですか。いや、物語は焼肉キングはどうもちょっと家の近くに合うじゃないですか。いや、ありますけど、はい、今みたいに食べ放題になる前に行った時はそんなに結構観光通りが泣いてたんですけど、今みたいに食べ放題になってずっと混んでるんですけど、自分がその食べ放題になってすぐ行った時の感想は、うん、この値段でこれかと思ったら、まあ、もうちょっと若ければなとは思ったんですけど、今の年齢だともうまあいいかなと。まあだんだん肉より野菜が美味しくなる感じなのかもしれないですね。すいません。あとこちら2問ぐらいかな、いきます。なんかやはりこれ先ほどまあ、200銘柄以上あって1位の銘柄もあれば200人の銘柄もあるみたいな話したじゃないですか、はい、持ち株の優先順位はどのような視点でランク付けされてますか。持ち株、まあやっぱり事業内容ですね。事業内容の安定、まあ、今後10年後とかも収益が出るかどうかっていうか、まあまあ、そこが一番大事かなと思ってます。10年、そう、10年後とかに。2年後とかじゃないんですね。10年後ですかね。まあ、ずっと持つっていう前提なんで。でも、実際、こう、10年後というのだと、まあ、安定したビジネスモデルなんですけど、今までそう、10年後視点で、やっぱり未来ってどうなるか分かんないじゃないですか。分かんないですね。当たるものなんです？いや、なかなか当たらないですよ。やっぱり。経営者たちも当たらないぐらいだから、そんな投資、下手くそな投資家にとっては全然当たらないです。あ、でも確率的にはやっぱり高いとか。いや、まあ、そうですね、まあ、でもなるべく事業内容がこうしっかりしてる会社、事業基盤がしっかりしてる会社買っといた方が、まあ、過去の経験上良かったんで、まあまあ、今後もやっぱりビジネスモデルじゃないですけど、しっかりした会社を買いたいですよね。わかりました、ありがとうございました。これちょっと気になる最新のネタじゃないですか、はい、最近 IPO した怪力屋のラーメンは食べられましたか？いや、まだ行ったことないです。あ、はい。すいません。いや、はい、日高屋もだって去年初めて行ったぐらいですからね。あ、そうなんだ。はい。で、あと、こっちあと2問ほどでおしまいにします。こちら。これ、複数から来て、去年もあった話でごめんなさい。おすすめの本を教えてください。いや、おすすめの本だと、やっぱり、初心者の人にはやっぱり、ピーター・リンチの株で勝つかなという。ピーター・リンチの株で勝つ。よく、うん。もうだいぶ前の本です。昔からある本ですね。まあ、すごくわかりやすいんで。なんか自分の中で勝手なイメージが、こう株で勝つと、デイトレードっていうのがなんか、二大外国の。まあ、まあね、まあ、デイトレードは刺さらない人もいるんで、まあ、株で勝つのがわかりやすいかなという気はしますかね。なるほど。ありがとうございます。まあ、あと個人的には賢明なる投資家ですけど、ちょっと難しいかもしれないっていうところがある。賢明なる投資家。グレアムさん、はい、わかりました。じゃあ最後の質問になります。こっち、ちょっと最後のさっき、これなごちょうさんらしい感じ。PBR 一倍割れが、まあ、今年注目されていますと。はい、で、売上は全く成長しないが業績が安定している会社ってあると思うんですね、はい、でそうなってきますと自己資本だけが毎年着々と積み上がっていく銘柄というのは、まあ、実際たくさんあるじゃないですか、はい、あります。そのようなバリエーションというのはどのようにお考えでしょうか。いや、でも自分の中では全く成長しない会社は優先順位が低いですかね、はい、
どうしても全く成長しない会社ってそのうち利益が減ってくる傾向が結構あるんで、できれば少しでも成長してる会社を買うようにしてます。あ、なるほど。つまり止血が止まるという。そうそうそう、だから売上減ってる会社はあんまり買いたくないですよね。ああ、まあ例外は CBC だけですけど。そう、CBC は一体名古屋さんって嫌いなんですか好きなんですか、どっちなんですか。いや、CBC 自体は好きですよ。はい、まあ、ただ現経営陣が好きかと言われると嫌いですかね。つまり番組はいいんだけど経営陣が嫌いだから経営陣に会うために毎年株主総会へ行く。そう。もう向こうも嫌だと思うんですよね、これ。もう名古屋さんは必ず見たくないって感じなんですね。でしょうね。でも中には来てくださいっていう会社もありますか、ね、それは CBC じゃないんですね。じゃない、ね、一度来てくださいよとかいう会社もありますよ。わかりました。つまり名古屋さん来てくださいよだ、直接 DM とか送る感じ。いや、直接会って言われましたよ。なるほど。19年ぐらい持ってるんで。それ相手を引いて分かるものなんですか。相手名刺はやるエクスポに出てるんで。あ、なるほど。そうそう、でしょっちゅうその銘柄昔よく書いてたんで、ヤフー掲示板も見てたみたいで、2005年とか6年とか。わかりました。ありがとうございます。本当にたくさんの質問ありがとうございました。最後に名古屋さん一言お願いいたします。今日会場こんなに集まっていただいて、自分じゃなかったら、もう多分これぐらい来てたかもしれないんですけど、この中にはすごい私よりもだいぶうまい方もたくさんこの中に知ってる中でも結構 いらっしゃるんで、その人たちに向けて喋るのすごく緊張するんですけど、自分の体験談とか自分の感想なんて全然上から目線じゃなくて、まあこの中の参加者の一人として発言したんで、よければ何らかの参考になったな、幸いです。ありがとうございました。ありがとうございます。最後にお願いがございます。今日こっち会場方は最後でもいいですので、タイムテーブルとかにアンケートがありますので、これ名古屋さんへの感想とか、まあ、今後の株フリーのこととかご協力いただけたと思いますのでお願いいたします。で、Zoom でご参加の方、 YouTube でご参加の方ですねは、こちらチャット欄にアンケートが貼られておりますので、皆様アンケートの協力をお願いいたします。で、あとですね、YouTube でご覧の方々、自分最近あんまり使ってないですけど、なんかチャンネル登録高評価ぜひともお願いいたします。こちらもこんな感じでいろんな配信を行ってますのでよろしくお願いいたします。ということでアンケートをお願いいたします。ということで会場こちらで休憩に入りまして、3時50分から投資手法別に変わりますのでお願いいたします。じゃあこれで配信を終了いたします。あ、ズームはまたお締め会に行きます。で、X でお聞き方ありがとうございました。で、配信終了いたします。失礼いたします。